ビニのおでんツンツンしちゃうぞ。こいつ俺のダチだから今日はふざけまくるぜ。夏はここで涼むに限るぜ。良い子は真似するなよ。あいつ人生積んだわね。まんまと炎上したようね。あんたバカすぎでしょ。友達に向けて SNS にアップしただけなのに世間から大バッシングされて、俺の内定も取り消されて、住所まで特定されてしまったんだよ。自業自得としか言いようがないわね。さらに店からは損害賠償まで請求されるかもしれないんだ。もう俺の人生積んだんだよ。どうすればいいんだ。そのまま人生積むしかないわね。いやだ。お願いです。何でもするから俺を助けてくれよ。あんたを助ける義理なんてこれっぽっちもないけれど、暇だから一度だけチャンスをくれてやるわ。ゴッデス。よく来たね。受賞おめでとう。どこだここは。あのおっさんどこかで見たことあるぞ。ちょっとそのメダル貸してくれ。